ビースゲット外だから声を抑えなきゃいけない。ちょっと抑えてますね。外に来てもらいました。寒いよ、半袖で。寒いよね、冬です。さっき水かけられたもん。こちら、ジョン、デコピッピ。デコピッピ、カノピッピみたいな感じで。デコピッピ高いんですよ。何それ。2回目スカイピースってさ、お金使わないじゃないですか。全然使わないね、あっちっきら。これ3000円。えっ、どいけ、どこ、クソ高いじゃん。クソ高えよ。シシ、皆さん、職員室じゃない、皆さん小学校の時とか保健室とか行きますよね。行ったね。体調悪かったりして、体調不良で行ったよ。でこう熱を測ってくださいって言われるじゃん。でこう脇に挟むじゃん。でしばらくね、2、3分、あれ結構何分もやるじゃん。結構長いな、結構やるじゃん。で苦しい時とかさ、もうここギュッて押さえるの嫌だから、もうこう横向きになって自動で挟んだりするじゃん。遠心重力を使ってね、重力を使って長えなと思うじゃん。でも今このデコピッピ、デコピッピ、デコピットだ。デコピットだね。デコピッピじゃねえ。これデコにレーザーみたいのピッて当てると1秒で体温が測れる。うん、今1秒とかなの。本当に。レーザー、レーザー。レーザーが、レーザーがつける。なんか昔俺耳に入れるやつもあったんで。そうそうそう。ミキ、ミキもある。今もうレーザーなのね。今の時代。そう。あ、デコピッピ、もうこれタマゴッチみたい。あ、育てるんだ。タマゴッチみたいな感じで育てていくんですけど、このスタートでやつをピッて押して、これレーザーが。え、マジ？レーザー出てる。4、5、自分で上げられるんだね。おっさんの自分で上げれる。行こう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 。え、何、怖いんだけど。これピッて当てれば多分大丈夫。温度が測れ、行きよう行きよう。大丈夫それ、放射線とかじゃない。放射線とかじゃないよね。多分大丈夫、行きますよ。エラーだ。不良品だ、これダメだ。本当に投げた、本当に投げた、これ3000円。クレイジーだ。そして取りに行くと爆笑しながら走るてよ。はい、もう一回デコピ。めっちゃ汚い。汚な。めっちゃ汚くなった。汚れすぎだろ。これ今後も使うんだから。行きます。遠いんじゃん、さすがに遠くない。エラーやん。いや待って待って、落ち着いて。ついてる。何だこれ、測れないじゃん。じゃあ説明しよう。これ何、1秒で測れるってこと。そうだよ。しかもそれを使って何をするのか。まさか高いやつ買ってきただけじゃないでしょ。ああ、足りないんだけど。ああ、大丈夫、不安だよ。大丈夫、スタートボタン押します。よし、行きましょう。シッシー、はい、おでこ出して。見えない。これなら普通の最初から当ててた方が早いよ、これ。謎いね、この企画。対象の温度がモードの限界値より低い、34度より低いか、対象の温度がモードの測定限界値、一番守られてる股間のところに絶対つけんなよ。分かった分かった分かった。しっかりチンチン出せよ。もう一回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 。おでこ出して。本気だけだよ。ビュンつったよ今俺。ミニオートでめっちゃ行くやん。終わり、この手。終わり。終わり。できました、テオタム。終わりだから。